先生、瀬山さん、本日公開の元気図愛、テーマを教えてください。今回は2月28日にアメリカとイスラエルがイランへ攻撃ということで、今回の攻撃について解説していただきました。戦争の行方ですね。これはアメリカの一方的勝利に終わるということです。期間もですね、おそらくほとんど1ヶ月以内に全部終了してしまう。実質一番大事なアメリカ軍の作戦は本当に2週間で終了すると思います。石油の値段ものすごく上がってますけども、これはもう本当に一時的だと思いますね。ですから3ヶ月ぐらいしたらいろんな経済指標は元に戻ると。もっと早いかもしれません。正常化すると。2月27日以前の状況に戻ると。長くても3ヶ月待ってくれれば経済の異常状態が終わるということだと思います。それが私の予測です。皆さん詳しくは本編をご覧ください。